どうも健太です。今回は東大の部活について実態を話していこうと思います。東大健太チャンネル。僕は大学3年間東大の運動会という組織のバレー部に所属していました。運動会というのは他の大学でいう体育会、いわゆる大学公式の部活のことです。他の大学でいう体育会のことを東大では運動会と呼びます。大学公式の部活であって一般的なサークルとは違う組織です。東大には運動会に属する部活が計58あります。僕はその中でもバレーボール部の男子部に所属していました。そこで今回は元東大の運動会部員の僕が東大の運動会の実態について話していこうと思います。東大の部活で有名なものといえばまず硬式野球部ですよね。よく公式戦何連敗何十連敗と話題になっているあの硬式野球部です。最近で言うと2017年以降硬式野球部は64連敗していましたが、先月5月23日に法政大学に勝利して連敗ストップというニュースが流れました。個人的には野球も好きで結構気にかけていたので嬉しいニュースの一つでした。他に僕が印象に残っている部活には体道部があります。体道というのは空手とか合気道みたいな武道の一つです。僕が東大に入学してすぐに行われた新入生オリエンテーションで部活の勧誘を受けたのですが、その時の体道部の紹介がかなり印象に残りました。全国学生大会というものがあるそうなのですが、そこで体道部は現在12連覇しているそうです。東大の部活で全国12連覇している、そんな強い部活があるんだなぁ、そんな体道っていう競技があるんだなぁと非常に驚いたのは覚えています。関心はしたのですが、体道部に入ろうという気は正直全く起きなかったんですけど、そして僕が所属していたバレー部です。東大のバレー部は週4回1日あたり3時間から4時間活動していました。大会は春秋に行われる関東リーグ戦と七大戦や京都大学や一橋大学との定期戦、たまに東日本インカレや全日本インカレといった大会に参加しています。兄弟戦というのは正式には総成戦と呼びます。これはバレー部に限らず他の多くの部活で行われている定期戦の一つで、毎年いろいろな競技で京都大学と地位を決する争いをしています。バレー部だと僕が1年生の時は京都に遠征し京大で試合、2年生の時は京大の選手が東大に来て試合というように1年ごとに東京と京都で開催地を交互にし試合をしていました。ちなみに京大戦を総成戦というのは両校のスクールカラーにのっとったものです。東大のスクールカラーは淡青ライトブルー、京大のスクールカラーは濃青ダークブルーです。これはもともとイギリスの2つの名門大学ケンブリッジ大学とオックスフォード大学のスクールカラーにのっとっています。イギリスの2つの大学はオックスブリッジという対抗戦を行われていて、東大、京大の2校もそれら2つの大学の対抗戦を模して総成戦という定期戦を始めたようです。その際に東大はケンブリッジのライトブルー、京大はオックスフォードのライトブルーをスクールカラーに採用したとのことです。東大の部活の特徴として女子マネージャーは他大学の学生であるというのがあると思います。これは僕の所属していたバレー部もそうですし、他の競技の部活もそうらしいのですが、運動会の活動を支える選手の他に重要な存在であるマネージャーは主に東大近辺の女子大の学生が参加していることが多いです。僕が所属していた当時のバレー部は各学年に1人か2人他大の女子学生が来て活動してくれていました。バレー部に限らず他の東大の部活でもそのような傾向があるらしいです。さらに東大には鉄門クラブという医学部だけの部活の組織があるのですが、その鉄門クラブでは選手の数よりもマネージャーの数の方が多いというようなことも噂で耳にしたことがあります。あまり大きな声では言えないですが、東大の学生にはそのような価値があるのでしょうか。
もちろん東大の部活にもデメリットはあります。僕が3年間部活をやってきて大変だなと思うのは、なかなか休めないことです。サークルだったらバイトとか遊びたいといった時に気軽に休むことができると思うのですが、運動会、部活の場合は東大の看板を背負っている以上、責任がサークルよりもかなり大きいです。週4回、特別な理由がなければ活動を休むことはできず、遅刻や無断欠席をした場合は重いペナルティが課せられていました。それだけなら社会人にとっては当たり前のことなので別にどうということもないのですが、テスト前でも活動の参加義務があるというのは変えるべきだと思います。大学生のテストって高校生までのテストとはまた別の大変さがありますよね。特に試験直前になるとほぼ徹夜で勉強をするという人も少なくないはずです。そんな中、テスト期間中でも部活を休むことができないっていうのは僕にとっては精神的にも身体的にもかなり疲労が溜まっていました。今になって思えば組織のルールを変えるべきだったなぁと思っています。さて、ここで先ほどにも話に出てきた七大戦について紹介しようと思います。七大戦というのは日本の旧帝国大学7校が1年に一度集まって行う大会のことです。それぞれの部活が参加しており、全競技のポイントを合計して総合優勝を決めるというものです。1年生の時は仙台、2年生の時は東京、3年生の時は名古屋というように、毎年各大学が持ち回りで主催しています。もちろん大学として勝つのは嬉しいんですが、正直学内ではそんなに盛り上がってないし、自分の競技が勝てばそれで十分という人も多いと思います。それほど他の競技の結果は重視していないというのが多くの運動会部員の本音だと思います。ただ、7大戦でいろんな大学の友達とのつながりができるというのはかなり大きいと思います。京大や阪大、東北大、北大、九大、明大、いろいろな大学と1週間かけて試合をし、終わった後は懇親会等で仲良くなる。そんな風にして日本全国の優秀な大学とのつながりを持てることは、大学を卒業した後でもかなり強固なネットワークとして自分の人脈につながっています。そういう意味でも東大の運動会に入る価値はかなり高いのではないかなと思います。東大健太チャンネル。いかがでしたでしょうか。今回は東大の運動会の実態について簡単にですが紹介してきました。このように東大に入って部活をするというのは、普通に大学に入って普通のサークルに入って普通に活動するということ以上の価値があると僕は考えています。皆さんもぜひ東大の運動会の活躍にこれからも気にかけて応援してくださると嬉しいです。高校生の皆さんは東大に入ってぜひ東大の運動会を盛り上げていただければと思います。運動会に関する質問、疑問等もありましたらぜひコメントもお待ちしております。この動画が良かったと思いましたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではぜひ次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。概要欄にブログ、Twitter、Facebook ページ、Instagram もありますので、そちらもよろしくお願いします。